Hello， 大家好，我哋 Gameplay HK， 我喺嚟继续同大家玩最个 boss 卡卡洛，而家就主线噶啦。同妈咪倾完偈，我怀疑咧就会瞬间变大个嘅。やっと落ち着いて勉強してくれるだか。じゃあその不良みたいな格好ももうやめてけれ。其实可能变咗超级杀人会入脑啲咧。わかったよ。うちではやめとくから。算啦，屈服啦都系。いつか学校に行くことになったら不良だと思われちまうだ。人前ではやめてけれ。但如果我哋 keep 住金发，可能人哋当我天生嘅喎。修行の時だけにするよ。そうか。僕もいつか学校に行くんだな。你嘅翻学亦都系各位龙珠迷有点而失望嘅开始。孫親子らによって地球はセルの魔の手から救われ。哇，你张图靓啊，其实。人々は平和な暮らしを取り戻すことができた。しかし。その平和にもすっかり慣れてしまうと愚かなものが増え始めてくる。人間とはそういうものだ。太长的和平日子就是这样的啦。新一章开始啦，我们要打魔人布欧。セルとの戦いからおよそ7年が過ぎた。已经过了七年时间。この静かな町の名はサタンシティ。哇，仲有个以撒旦先生为名嘅城市添。事実はそうではないのだが、地球を救ったと信じられているミスターサタンが住んでいたことから。嗱，上次讲过啦，我都唔介意俾个功劳佢嘅。町の名がそう改名されたのである。孫悟飯は16歳になっていた。住んでいる田舎には近くに学校そのものがなく、これまで自宅での自主的な勉強と通信教育で過ごしてきたのだが、それだけではと母である父がサタンシティにある高校へ通わせることになったのである。山長水遠去城市读书。サタンシティでは武装した強盗がしばしば現れるほど治安が悪く、登校中のご飯が遭遇することもあった。そんな時、正義感の強いご飯はスーパーサイヤ人に変身し、对付人類都好重手下喎，不遺餘力。圧倒的なパワーと技であっさりと強盗たちを退治していた。大家記唔記得五阿哥嚟到地球咧，咁低实力咧都可以接到枪嘅子弹噶嘛？そして強盗を退治したご飯は正体がバレないようにそそくさとその場を離れるのであった。人々はこの謎の正義の味方を金色の戦士と呼び、その正体について噂していた。また金色の戦士？誰かしら一体。あれから7年、高校生のご飯は正義の味方？冇错，就系你个同学啊，成日坐喺你隔篱噶。時間取られちゃったな、急いで学校に行こう。撒旦城，而家悟饭大个咗，16岁，孭住个袋仔，我哋望一望佢实力啦，好嘛？783万。58呢？哇，学返啲招式先啊，虽然係学者。而家我哋要上堂啊。哦，もう学校に遅れちゃうよ。急がなきゃ。跑过去先，顺便欣赏下个城市。咦，就喺度咋喎。嗨。編入してきたご飯くんだっけ？你睇下我啲同学好多都金发啦，做乜妈妈要我哋变返做普通状态呢？私、イレーザ。よろしくね。ついでにこっちの子はビーデル。我哋香港叫比迪丽嘅佢。驚くわよ。ビーデルのパパはなんとあのミスターサタンなの。え？ミスターサタン？ほら、驚いた。真系完全估唔到有个咁靓嘅女咯。そうだ。あなた今日遅刻してきたわよね。因为要维持正义啊，所以就搞到迟咗。銀行強盗騒ぎ見てない？又唔可以话俾佢听我哋见到喎。どうだったかな。金色の選手が強盗を乗せちゃったんだけど。金色啊，会唔会系你隔篱嗰个大只仔啊？そ
そうなんだ。でもどうして銀行強盗なんか気にしてるんです？ああ、ビーデルの趣味は正義の味方なのよ。ほら、やっぱり世界を救ったミスターサタンの娘だし。この子強いからよく警察に頼まれたりすんのよ。そうなんですか。あなた、金色の戦士と背格好がそっくりね。哎呀，死啦！我哋头先唔记得换衫添啊。咦？正体がバレないような工夫が必要だな。相手を見て言えよ。そいつが強盗を倒せそうな柄か。系啦系啦，你听下隔篱嗰个同我讲啦。この後ベースボールの授業だろ。そいつが強盗を乗しちまうようなやつか、すぐにわかるさ。我哋可唔可以唔好参加？我惊打死人。もっとも俺の球を打てやしないだろうがな。は、適当にうまく手を抜かなきゃ。母さんやブルマさんたちも僕の力がバレたら大騒ぎになってまずいって言ってたから、難しいな。世の中って。因为有实力嘅人做平凡人就真系麻烦啲嘅。鬼叫廖三明要画到你咁样咩？俺の剛速球で脅してやるか。咁我就擘大双眼望一望啦。やりすぎないようにしなきゃ。咦，好似我哋玩家咁嘅喎。哇，正啊！终于有啲小游戏啦，叫做一発も打たせやしないぜ。试下先。打得好。おい、お前、俺の球を打下じゃ。まぐれですよ、まぐれ。そうだよね。構えも素人だったしね。あれでもやりすぎだったか。後で早速ブルマさんのところに相談に行こう。怪しい。聪明的比迪丽又盯住我哋啊。望一望庄子先。ブルマさんに相談しなきゃ。ブルマさん相談に乗ってくれるかな。哇，七年冇见啦，有冇皱纹多咗啊？こんにちは、ブルマさん。あら、ごはんくん、相談って何？关于你啲皱纹，同埋我有咩可以隐藏身份嘅方法？正体がバレないように完全な変身をね。はい。何かいい方法ありませんか？あるわよ。私天才だもん。所以先揾你啫嘛。本当ですか？ぜひお願いしたいんですが。いいわよ。少し時間がかかるから待ってて。すいません。どうもありがとうございます。トランクスくんはどこですか？じっと待ってるのも退屈ですから。え、同佢切磋下唔通？多分重力室でベジータにしごかれてるんじゃないかな。細細个已经训练啦。トランクスをご飯くんより強くしたいらしいわ。比特超越唔到悟空，谂住啲仔去比较一下，系咪啊？怖いですね、それは。重力室か。どこだったかな。喺度喺度。ご飯さん、いつ来たの？哇，你细细个啲肌肉咁发达，点够你嚟啊？さっき来たばかりさ。なあ、お父さんに修行してもらってるんだって？うん。パパに一撃食らわせられたら遊園地に連れて行ってもらえるんだ。打中一拳就可以去游乐场。へえ。あのベジータさんが。じゃ、頑張らないとね。希望你打中之后嚟我哋个海洋公园啦，年年蚀钱啊，又要使钱啊，我哋。うん。絶対遊園地に連れて行ってもらうんだ。久しぶりにベジータさんにも挨拶しておくか。五万又打佢一拳啦，不如免费去游乐场啊。こんにちは、お邪魔してます。ああ、体がなまってるぞ。いくら平和だからといっても訓練はしておけ。死火俾佢识穿咗添。はい、そういえばトランクス君に修行をつけているそうですね。ああ、そろそろ本格的に鍛え始めてもいい年になったからな。貴様もうかうかしていたら。すぐに追い越されるぞ。あ、そうだ。トランクス君、遊園地に行けるように頑張るって言ってましたよ。ふん。この俺に一撃でも当てられたらだ。
まあ当分は無理だろうがな。哎，咁快要翻去装置度啦。ちょうどいいところに来たわね。いいな。僕にも作ったよ。我原来都唔好啦，董老师。哇，いい。すっごくいいですよ。好啦。でしょ。ありがとうございます、ブルマさん。早速使わせてもらいます。僕、やっぱりいらない。醒目啊！不枉有咁多 fans 嚟啊！長期着住。じゃあ、学校行ってきます。一晩中変身ばっかして、よっぽど気に入ったみてえだな。飛行機に気をつけるだぞ。はい。お兄ちゃん、行ってらっしゃい。嗱，五天咧同佢老豆一鬼样嘅。やっぱりかっこいいな。所以声优都系野泽雅子啊。ふふん、そうだろう。この悟空にそっくりな悟飯の弟の名は悟天。悟空があのセルとの戦いの前に残していった二人目の子供である。大家如果有睇我玩就知啦，应该估到系边一晚制造五天嘅。グレートサイヤマンの姿だったら。飛んでるところを見られても平気だし、いや、ついでにパトロールをしていこうかな。嚟緊嘅主線任務係咪即係去維持呢個世界嘅和平啦？街は平和かな？なんだ？また強盗か？太危險啦！呢個城經常有打劫案啊！まだやる気なの？当たり前だ。ここからが本番だぞ。睇下比迪啊，有几劲先。へえ、驚いた。本当に結構強いや。ミスターサタンより強いんじゃないかな。作为一个女仔，真系坚劲嘅。さあ、立ちなさいよ。まだやるんでしょ？くそ。弊啦，枪又如何啊？なんだってめは？再见啦，强盗 B。私は、悪は絶対許せない、正義の味方。グレートサイヤマンだ。あっちで決まった。ゆうべ2時間も練習したもんね。抵抗しても無駄だぞ。さあ、ビーデルさん、こいつらを捕まえましょう。原来系练咗两个钟嘅成果嚟噶啦。私の名前を知ってる。都唔出奇，你咁出名。やっぱり。こんなみっともないやつに捕まってたまるか。ねえ、ちくしょう。蜂の巣にしてやる。そうだ、やっちまおう。個個都有枪啊。愚か者め、正義を倒せるものか。化け物だ。こいつたちどうしましょう。ビーデルさんが警察に連れて行っていただけますか。ここに置いとけばいいわ。私が無線で連絡しておくから。強いんだね。あんで正体は秘密なわけ？ええ、まあ、そう。でも孫悟飯くん、授業に遅れちゃうけどいいの？そうなんですよ。だから早く行かないと。有冇搞错？咁容易俾人揭穿噶？やっぱり。え？やっぱりあんたの正体は孫悟飯くんだったのね。しまった。なんでわかったのですか？こんな完璧な変装してるのに。声よ。それと喋り方。私の名前も知ってたし。ビデル除了打交叻之外、观察力都好强啊。そんな。
なんでわざわざそんなおかしな格好したのよ。いえ、その仲間のみんなが普通に暮らしたいなら強いってことをバレちゃいけないって。だから、あのこのことはみんなにはぜひ内緒に。ねえ、1ヶ月後の天下一武道会、あんたも出るんでしょ？え、天下一武道会知らないの？格闘技のチャンピオンを決める大会で久しぶりに復活するのよ。私のパパが全大会のチャンピオンで、その前が顔は知らないけど孫悟空っていう謎の男。へえ。あんたと同じ名字よね。今時珍しいわね、名字と名前と分かれてるのは。私、その孫悟空っていう男は多分あんたのパパだと思うの。どう？色々鋭いな、この子。咩底细都俾佢知道晒。やっぱりね。赤裸裸一样。で、どうするの？もちろん出るんでしょ、天下一武道会。いや、僕は遠慮しておくよ。そういうのあまり興味ないし。出なきゃバラすわよ、みんなに。孫悟飯くんがグレートサイヤマンの正体だって。煩滅佢口啫。そんなのいいじゃないの。グレートサイヤマンで出場すればわかんないんだし。真系惨啊，又俾人威胁到啊。わかりました。出場しますよ。やった、決まり。みんな弱そうだから張り合いのある相手が欲しかったのよ。参ったな。おかしなことになっちゃった。ほら、そろそろ学校に着くわよ。ねえ、今度空の飛び方私に教えてよね。あ、いいですよ。おげね、老豆会吓親我。それじゃ、私は先に教室に行くわね。しかし、こんなにあっさり変装がバレちゃうなんてな。悉心嘅打扮，练咗两个钟头嘅姿势，一阵间就俾人识穿咗啦。それに、天下一武道会どうしよう。学校が終わったらブルマさんに相談してみよう。翻学最开心嘅嘢就系翻学啦。喺天台变身。天下一武道会か。確かヘルメットや防具をつけちゃダメなんだよな。でもヘルメットがないと正体がバレちゃうし、ブルマさんのところ行ってみるか。え、又要我哋自己飞过去。喂，听下吴天会有咩副任俾我哋做啊？会唔会打翻场训练下咧？咩？ダメだ、わわ。え？吴天都要做功课啊！我劝你唔好偷懒啊。なしてだ。え？我去钓鱼啊。ねえ。だ青鱼三条、はい、頑張るだぞ、バイバイ。好像没钓过这些鱼，真的要出去钓了，就没得说用库存那些了。よし。这么快已经来到？不用我们玩家飞的正，又不用找。我望一望系真系冇先，一条都冇。
终于系青鱼啦！钓咗十分钟啦！よし、うまくいったぞ！终于第三条，やった！いい魚が釣れたぞ！细佬，点啊？学唔学到嘢啊？头先我扭咗十分钟 pat 啊！仲要有啲嘢要做，打交。喂，咁都好嘅，去到咁远，妈妈唔知噶，唔好打烂啲衫就得啦。哎呀，污糟晒啦，对唔住啊，细佬，肯定俾妈妈闹啦。喂，系你话要打啊嘛？喂喂喂喂，哎呀，又嚟？捉到你啦！落水啦，冲个凉。青鱼啦，你感觉就好似同啲老豆打紧交咁啊，不过老豆缩咗水咁解啫。哥哥都要认真起嚟啦！要训练多啲吴天啊，因为佢第时要同阿杜拉亚斯比较噶。逼埋，咁样啊？魔闪光，坐一坐气先。威波气功，学嘢啦，细佬。最后一击，扮埋气啦，不如嘛？而家可唔可以变超杀人嘅？啊，超二！哇，打到佢，应棍好多啊，变咗超二。哎呀，唔系，咁劲啊你！よし。吴天，下次你变超级杀人嚟对付我啦，冇隐藏实力啊！我知道你劲噶，应该。其实做呢啲副人咧，我最想系攞到啲礼物咯。有啊有啊，钓咗十分钟鱼啊，打一场交添。啲鱼要上缴喎、啊，接下来系咪要做功课啊？嗯，得。哇！食饱升埋咧，不过攞唔到吴天嘅文章添，可能仲要做其他任务。嗱，暂时都系轻松嘅和平日子嚟嘅，之后参加天下第一武道大会咧，先起肉啊！咁我做下啲副任整备一下，下次见 ，thank you， 拜拜。